聞こえる。なぜ体の中から風の音がする。僕が殺した。いや、体が勝手に動いてた。わからない。人を殺して、なんで僕は平気なんだ。僕の名はライダー。仮面ライダーと名乗らせてもらう。体に残ったエネルギーが叫んでる。